どうもしゅんです。こんにちは。はい、ということで今回はベクトルさんにお邪魔してるんですけども、今回はジョブ TV さんとのタイアップ動画でジョブ TV さんのサービスにちなんだ企画をさせていただけたらなと思っています。で、今回ジョブ TV の、 担当の方にお越しいただいたんですけども、ジョブ TV の概要と魅力をちょっと簡単にお聞きしてもよろしいですか？はい、ジョブ TV っていうのはこう就活生に向けた動画のプラットフォームになっております。はい、こうネットフリックスみたいに、はい、今こう大体500社以上の企業さんの動画がサイト上に掲載されていて、はい、まあ、オンデマンドでいつでも視聴が可能っていうふうになってます。お、動画見ていただいて、はい、こうそのまま企業にエントリーもできるし、はい、逆に自分の動画もアップロードできるので、はい、企業側からスカウトを受けることもできるっていうのと、興味があったらぜひ気軽にできるので登録いただけたらなと思ってます。では早速本編の方に移ろうと思います。お願いします。お願いします。今回学生さん2名に実際に自己 PR 動画を撮影していただいて、でその自己 PR 動画を実際の採用担当の方にどっちだと一緒に働きたいかっていうところをご判断いただけたらなと思ってます。ということで今回来ていただいた採用担当の方は宮田さんです。じゃあ宮田さん、今日はよろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。改めまして、総合 PR 代理店ベクトルの宮田由里子と申します。よろしくお願いします。お願いします。採用も普段されているっていう、ね、そうですね、メンバーの面接も入っておりますので、はい、ということで今回はシビアに動画だけを見てご判断いただけたらなと思ってます。わかりました。私の強みはコミュニケーションを武器に問題解決できるところです。この強みが生かされたのはジョブ TV でのインターン経験です。現在動画就活が主流になってきています。インターンでは自己紹介動画撮影会なども、イベント運営を行っております。しかし多くの就活生が不安な表情で撮影しているのを見ました。就活生の悩みを一つでも減らしたいと思い、独自に ICP 作戦を取りました。I は情報、C はカウンセリング、P はプラクティスの頭文字です。まず、旬ダイアリーさんなどのコンテンツから就活情報を得ました。それから、就活生に自ら声をかけて、得た情報を活用しながら相談に乗りました。そして、プライベートでも友達10人分の ES を添削するなど練習をしました。よって、就活生の表情を和らげることができました。またジョブ TV への動画アップ率が初回の撮影会では 60% だったところ、最後は 100% に上げることができました。このようにコミュニケーションを通じて信頼関係を構築することで目標達成に近づいたと思います。その強みを生かして頑張ります。よろしくお願いいたします。1分15秒。 ありがとうございます。素晴らしいです。震えてますか？めっちゃ震えてる。震えますよね。はい、じゃあ交換で、はい、はい、お願いします。はじめまして、同期大学英語学科3年の高橋鈴香と申します。私の強みは問題を、課題を見つけて周りの人を巻き込み解決する力というふうに考えております。で、私のインターン先で YouTube 事業を担当してたんですけれども、そこでは視聴者数を伸ばしたい、視聴者数を増やしたいの目標というか壁がありました。で、結果として私が入社して9ヶ月で6万人から11万人、約2倍の数を達成することができました。で、今回はそこの中でやったこととして一つ挙げさせていただくんですけれども、その中で動画の視聴回数を増やすために著名人のキャスティングというところに力を入れました。で、まあ、著名人だと誰でもいいというわけではなくて、 YouTube かつ学生に認知度のある方をキャスティングしなくてはならなくて、でその方の企画を実際に考案して社内で通して、で実際その方として出演してくださる学生を自分でキャスティングして撮影して動画を完成するというところまで一気通貫して私一人で行ってまいりました。でこのようなことをいくつかやっていく中で最終的に6万人から約2倍の11万人ということを達成することができました。でこのような経験から私の強みは課題を発見して周りの人を巻き込み解決するような力というふうに考えております。よろしくお願いいたします。1分12秒ぐらいです。いい感じです。縮まった。ありがとうございます。はい、ということで学生のお二人から の自己 PR 動画が完成して送られてきたので、はい、早速ちょっと見ていただけたらなと思ってます。はい、よろしくお願いします。お願いします。楽しみですね。私の強みはコミュニケーションを武器に問題解決できるところです。しかし多くの就活生が不安な表情で撮影しているのを見ました。結構分かりやすいですね。就活生の悩みを一つでも減らしたいと思い、独自に ICP 作戦を取りました。はじめまして、同期大学英語学科3年の高橋鈴香と申します。
はい、ということでお疲れ様でした。お疲れ様でした。どうでしたか？緊張しましたよね。緊張しちゃって。緊張しますね。はい、とりあえずもう肌だったので良かったです。そんなに。じゃあまずは総評をいただけたらなと思ってます。はい、はい、しっかり撮っていただいてて、短い時間の中でしっかり伝えていただいてたので、それはすごく伝わってまいりました。まずちょっとお二人に共通したフィードバックというかをさせていただけたらと思います。まずお二人ともすごく良かったポイントというのは、簡潔にしっかり説明いただいてたというのはすごくあったかなというふうに思ってます。特にこのコミュニケーション業界なので、我々もやっぱりこの限られた時間の中でどれだけ印象を残せるかがすごく大事かなというふうに思っていて、お二人とも最初に私はこういう人間ですっていうところをしっかりと説明いただいてたのはすごく良かったかなというふうに思いました。はい、もう少し欲を言うと、我々も特にこう PR でキーワードを作って発信していくとかってよくやるんですよね。はい、なのでこの短い時間の中でどうやって覚えてもらうかっていう視点で、はい、何か一言も私はこうですっていうのをキーワードとかで自分はこういう人間ですっていうのを表現できるとすごく印象に残るなというふうにまずは思いました。はい、そうじゃ田口さん、すごく良かったなと私として思ったのは、フリップ、使い方はすごくやはり良いなと思いました。はい、すごく分かりやすくて、動画で伝えていくときに単純にこう自分が喋ってこうやってるだけだと耳に入ってくるだけであんまり印象に残りにくい部分って正直あるんですよね。それをちゃんとこうテロップとかでキーワードとして見せていくことで視覚的にも印象に残すことができるっていうので、一個そういうツールがあったのがとても分かりやすいというか、でかつこう伝える工夫をしているっていうところが私たちに伝わってくるのがとてもいいなという印象を受けました。であとはもう少し改善点があったかなって思うところでいくと、途中、60% から 100% に動画の投稿率が上がったって話があったと思うんですけど、そこに対してどういうふうに寄与したのかがちょっと分かりにくかったかなと思ったんですね。でそのコミュニケーションっていうのを大事にされてるっていうのは最初で伝わったんですけれども、途中の説明の中でどういうふうに学生とコミュニケーションを取ったのかっていうのがちょっとこう端的になりすぎてて、そこがすごく私は知りたいなって思いました。どういうふうにアクションを起こしてたのか学生にというところがもう少し説明があると分かりやすかったかなと思いました。あとはよりこう笑顔があるといいなと、すごい人柄として素敵な方なんだなって伝わったんですけど、ちょっと表情が硬いかなと思ったので、そのあたりをしっかりこう落ち着いて話していただけるとすごく伝わりやすかったかなというふうに思っています。はい、高橋さんすごい笑顔が印象的で、最初の印象がとてもいいなというふうに思いました。あとはその良かったポイントとして3つかな、挙げさせてもらってるんですけど、結果までが具体的なエピソードが入っていたので、はい、とても過程が分かりやすかったです。はい、どういう努力をされてきたのかというところとか、ご自身がどういうふうに考えてっていう思考の部分が伝わってきたので、はい、こういうふうに考えて結果を出せる子なんだなというところが伝わってきたのがとても分かりやすいかなというふうに思いました。で、2点目はこれお二人ともできてたんですけど、こういう風な結果を出せましたっていうところを先に伝えていただけたので、どういうことなんだろうということで、私たちもこう前のめりになりながら聞くことができる、そこはすごく大切なポイントだったし分かりやすいなと思いました。あとはモアの部分ですね、はい、というところでいくと、最初に課題発見から問題解決っておっしゃっていただいてたんですけど、はい、問題解決のところはすごくクリアだったんだけれども、はい、課題発見っていうところがどこだったんだろうなっていうのが分かりにくかったので、はい、もしかしたら絞ってもいいかも。確かに、はい、そうですね、はい、なんかそこの本当にご自身の得意なところだけをピンポイントにジャストでお話しした方がすごく伝わりやすかったかなというふうに思いました。はい、ありがとうございます。はい、ありがとうございました。はい、ということで宮田さんの方から一緒に働きたい人を結果発表お願いします。はい、高橋さんです。 ありがとうございます。意外でした。僕いやこれちょっと悩みました。はい、はい、ポイントとして私がまず一つ思ったのが、印象値というところを実はコミュニケーション上すごく我々の業界とても大切です。はい、でやっぱりずっと笑顔でお話をされてた部分と、あとは途中でやはり思考の過程が分かったっていうのがポイントで、もう一回現場でお話を聞いてみたいなって思えたのが判断基準でした。でただ迷ったポイントっていうのは、やはり伝える工夫をされていたのは田口さんだったので、やっぱり田口さんに関してもじゃあどういうふうにコミュニケーションを取ったのかっていうのはぜひ聞いてみたかったっていうのはあるんですけれども、先ほどの理由のところから田口さんにさせていただきました。ありがとうございます。
ということで今回の特典として選ばれた方には、まあ、特別選考ルートといいますか、その一次面接がのグループディスカッションが免除されるということなので、高橋さんの方には、はい、その次の面接に進めていただけたらなと思ってます、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いいたします。次の動画ではベクトルさんの採用面接に高橋さんに挑戦していただこうと思っています、はい、こういった形でジョブ TV では実際に、まあ、自己 PR 動画を自分で撮って、アップして、で実際にスカウトが来るっていうところと、まあ、実際の企業 PR 動画であったりとかのフルバージョンが見れるっていうところで、ぜひ登録して動画をアップしていただけたらなと思っています。意外とハードル高くなかったですよね、うん、はい、すぐに誰かに友達と撮ってもらったり、まあ、自分でも立ててもすぐに撮れるんで簡単にできます。あと今回2人とも結構クオリティ高かったと思うんですけど、うん、もう普通の大学生って全体こんな感じでできないんですよ、基本的に。僕も含めてなんで気軽に上げていただけたらなと思ってます。ということで本日は皆さんありがとうございました。ありがとうございました。